ありがとうございました。はい、はい、ではまず自己紹介から簡単にお願いいたします。はい、熊本県の熊本市内から来ました。年齢40代で、セラピスト歴は1年とちょっとになります。はい、はい、熊本からいらっしゃったんですね。はい、そうです。今の熊本市内のね現状をちょっと教えていただいていいですか。そうですね、ちょっと2ヶ月ほど前に大きな地震があったんですけども、うん、今はもうだいぶですね、まだ被害が大きなところはまだ避難所生活とかされてる方もいらっしゃるそうなんですが、うん、その熊本市内の、まあ、私が今住んでるところへはもう被害自体がそんなに大きくはなかったので、うん、はい、もういろんなライフラインも復旧しているので、地震前の状態に戻りつつはあります。はい。よかったですよね。そうですね。その揺れはでもすごかったでしょ？そうですね。前震の揺れはもう、まあ、ひどかったんですけども、まあそれ、うん、でも。本震の揺れはもうそれに比べ物にならないぐらい大きくって、揺れてる時間も長かったので、もう逃げようと思っても全然立って歩ける状態じゃなくて、本当にもう今まで全然経験したことのない揺れで、はあ、もうそうですね、みんなもう生きた心地がしなかったって話してましたね。はい、そうですよね。そうですね。その時っていうのはサロンは営業できたんですか。ちょうど前身の時はサロン営業中だったんですよね、はい、でお客様も施術中で、あ、前身っていうのは、2日前の、あ、そうですね、最初ので、施術中で、その、あ、揺れました、揺れてますね、ちょっと長いですねって話してたけど全然収まる気配がなくて、あ、これはやばいぞっていうことになって、一応施術中断してお客様と一緒にちょっと揺れが収まるまで待機して、あと、まあそうですね、あともう5分程度で終わるような感じだったので、その揺れが収まった後、まあ、ちょっとして、最後まで施術をして、その後、帰っていただいて、その後のお客様もキャンセルしてもらうっていう状態で、うんうんうん、そうですね。本震の時は、本震の時は、あ、そうですね、もう1時半、夜中の1時半ぐらいだったんですけど、はい、でもその時は家にいらっしゃった。その時はそうですね、家にいたんですけども、もうすごい家具とか倒れたり、ガラス、あ、食器が割れたりして、うん、そうですね、もう、はい、大変な状態でしたね。なるほど、はい、で今は現在は、通常営業をされてて、そうですね、お客さんも普通にいらっしゃる状況だと。そうですね、はい、で、まあ、そんな中ね、受講しに来てもらったわけですけども、はい、そうですね、受講のきっかけなんかありましたら、あ、はい、教えてください。そうですね、1年くらい前からずっと下川さん の YouTube の動画を見させていただいてて、で、すごい興味を持ったんですよね。で、自分自身がその強もみのお客様がすごく苦手意識があったので、うん、もうなんかその強もみのお客様に入る時がもう、もうどうしてもなんか入る前から自分がガチガチに緊張してしまうような感じだったので、うん、どうにかなんかこの苦手を克服したいなと思って、ずっと
受けたいなと思ってたんですけども、なるほど、はい、はい、でそうですね、でまた今年に入ってから動画を見始めて、はい、なんかこんなほぐせるってすごくやってて楽しいんだろうなって動画を見ててですね思って、で自分もそんなほぐせるようになりたいなと思って、はい、受講を決めました、はい、そしたら受講の感想ですね、はい、講座今終わりましたけども、はい、どうですかね、まあ、分かりやすさであったりとか私の説明の仕方であったりとか、はい、あと特に印象に残ったとこもあれば、ここがあ こんなことを新しい発見があったみたいなねとかあれば、そうですね、やっぱその YouTube の動画も、まあ、分かりやすく解説されてたんですけど、やっぱりですねこの力の入れ具合とか細かな点がですね今日来てみて実感できたというか、ああこういう風にするんだっていうのが分かったので、本当今日受けてよかったなと思いました。はい、あと下川さんがすごく褒め上手なのですごくなんかあ自分もあできるんだと思って、なんかちょっと自信につながったかなと思います。はい、はい、別に褒め上手じゃないですよ。いやいやいや、できるところはできてるしね、できないところはできてないっていうしね、はい、いや結構本当にやっぱり1年前から動画見てやってくださってるからね、それなりにできてたんでね、あ良かったと思いますよ。本当ですか、はい、ありがとうございます。ますます上がりますよ。あ頑張ってください、ね、はい、頑張ります。はい、で最後ね、ちょっと時間が余ったんで私が施術をしたわけですけども、はい、はい、施術の印象を教えてください。そうですね、なんか自分でも気づいてなかったコリとかが、その触ってこう施術してもらって、ああここがこんなに凝ってたんだっていうのが分かりましたね。で本当になんか押してほしいところをこうピンポイントでグーッと力を入れてもらえるので、はい、とっても良かったです、はい、ですごい効いてるんですけど、最後ちょっと寝そうになりました。はい、気持ちよかったです。痛いじゃなくて、ね、あ、効いてるっていう感じです、ね、あ、そういうことですよね、はいはい、動画のままの印象でした。来る前に私すごく緊張するんですっていうメールをしたら、僕も人見知りなんでって書いてきたんですけど、本当かなって本当は動画のままの印象でした。はい、そうですか、はい、ありがとうございます。はい、はい、じゃあ、まあ帰ってからもしっかりとね、はい、頑張ってくださいね。はい、ありがとうございます。いつかは僕も九州行ってね、はい、講座もしたいし、はい、九州にお店も出したいなと思ってるんでね、はい、ぜひ九州でも講座を開いていただきたいですね、はい、はい、ね、誰かね場所を貸していただけたらね、はい、講座できるんですけどね、そういう方ぜひいらっしゃったらね、あ、はい、くださいよ。はい、わかりました。はい、ということで、はい、お疲れ様でした。お疲れ様でした。今日ゆっくり眠れそうです。気をつけて帰ってくださいね。 ありがとうございます。はい、お疲れ様です。お疲れ様でした。